11月11日放送分、関谷和夫のクローズアッププロジェクトです。関谷さん、今夜のゲストをご紹介ください。はい、今日はですね、未来会計を戦略に飛躍しようとされている斉藤税務会計事務所、はい、斉藤所長です。はい、斉藤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、本編でも詳しくお伝えしていただくんですけれども、うん、未来会計という言葉に私、なんじゃそりゃとちょっと思ってしまったんですけれども、うん、ご説明いただいてよろしいですか。はい、未来会計っていう言葉を説明する前に、はい、まず制度会計、それと対比する形であるんですけれども、はい、制度会計、我々の仕事はですね、商法、証券取引法、はい、新会社法、この法律に基づいてある、ね、会計が制度会計なんですけれども、はい、この制度会計に基づいて、法律に基づいてやった会計の後、今度は税法に基づいて、ね、はい、申告書を作成すると、はい、これが制度会計っていうものなんですけれども、はい、じゃあ法律に基づいてる以上は勝手に変えれないんですよね。そうですね、変えちゃダメですよね。勝手に変えたら私は税理士でなくなるわけですね、はい、ということはね、イノベーションができない、はい、イノベーションができないということはね、商品学的には価格が下がる、工夫ができないんで差別化ができない、はいはい、こういうジレンマを抱えたものなんですね。なるほど、はい、それっていうのはもしかしたらその景気であるとか、はい、企業の業績に左右されてしまうことでもあるということなんですね。そうですね、もうご存知の通り日本経済は焼けなはら状態なんで、はい、中小企業が儲からないっていうことは当然我々も、はい、利益を得ることができない、はい、で、私が思いますのは、はい、私は開業して7年の税理士なんですけれども、まあ、ゼロからスタートして、どちらかというと問題解決型、はい、なんで問題解決型になったかっていうと、はい、順風満帆なお客さん私とか行きません。新規開業の時に、はい、なるほど、問題があるから訪ねてこられて、はい、その問題を解決して、それで制度会計の収入、料金をいただいてね、はい、で申告すると。ところがだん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 制度会計やってるとやっぱりダンピング合戦に巻き込まれていく、はい、で私ある時に気づいたのが、まあ、もともと未来会計という言葉があるんですけども、はい、問題解決が終わったら今度は、目標達成型の会計を、提案することによって、はい、他者と差別化ができるんじゃないだろうかと、はい、なるほど、はい、その問題解決にもやはり散々お互い意見を出し合ったり、はい、信頼関係を築くじゃないですか、はいはいはい、それが終わってまた通常の制度会計に戻ってしまうっていうのは少し寂しくもあり、そこからもっといいものが提案できるのにって思われたんですよね、はいはい、そうですね。で、これね、未来会計というのはやっぱり昔からこの業界でも言われてるんですけども、はい、我々保守的な、はい、商売なんですね、はい、商売って言ってるのかどうかわからないんですけども、うん、で、未来会計やられてる先生いらっしゃいます、はい、でこの未来会計をサービスにして、制度会計で料金をいただいてる、はい、で実はその制度会計がダンピング競争に巻き込まれる、はい、で僕はもう明確に制度会計から大した料金をいただかずに、うん、未来会計から、料金をいただくと、はい、でこの未来会計はね、いくらでもイノベーションできると私は思ってるんですよ。もう、ね、そうです、そうです、うん、一生勉強すればいくらでもルールがないわけですから、はい、作っていけるわけですね。斉藤さんの事務所として提案していけることは、そういうことです。皆さんが学ばれたり知識を得られたりしたら、うん、どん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 増えていくっていうことですよね。そういうことです。なので、はい、そのサービスとしても未来型ですよね。そうですね、うん、そうですよね。ただそんな簡単ではないと思うんですよね、はい、はい、だけどその大変ではあるけれども、はい、この目標達成型のサービスをしたいっていうのはやっぱり関西の企業に良くなってほしいっていう斉藤さんの思いがあるじゃないですか。そういうことですね。大阪っていうのは本当にね、景気の悪さでは全国有数ですからね、はい、本当に大阪元気になってもらってね、はい、私も大阪生まれの大阪育ちでね、はい、なんとか大阪が元気になれば、私も恵比寿顔ですかね、大阪でもね、ますますなってますし、はい、それをもう切に希望してますね、はい、ラジオでもおっしゃってたんですけども、はい、会社の、はい、表向きを変えるんじゃなくて、はい、体質、そうですね、体制を変えていきたいって、はい、おっしゃってましたよね、はいはい、そしてそういうことでですね、うん、目標達成型のこの未来会計、これからぜひね注目していただきたいですし、はい、 その分野での、ね、ご活躍を、はい、期待していますので頑張りたいと思います。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。本編もぜひ聞いてください。